くさん種類があって奥が深そうですね。初めてオーディエンスターゲティングを使う場合は、購入リマーケティング、閲覧リマーケティングというターゲットオプションもおすすめさね。購入リマーケティングは特定の商品やカテゴリー内の商品を Amazon で購入したお客様にリーチするんだ。そういえば買った数日後に同じブランドの関連商品が表示されることがありますね。そして閲覧リマーケティングは特定の商品やカテゴリー内の商品を Amazon で閲覧したお客様にリーチする。商品詳細ページを閲覧しても購入に至らなかったお客様に再度アプローチしたり、セール対象になって安くなった商品があれば再度アピールしてプロモーションの効果を高めるのにも役立つんだ。